はい、こんにちは、カズボーです。ドラゴンクエスト8のパート93を始めたいと思います。前回ですね、まあ暗黒魔女今浮いてるんですけど、まあね、そこに行こうと思ったんですけどね、その時にできること、まあね、怒りの鉄球を手に入れてみたり、まあね、ドラゴンキラーの派生版のね、ドラゴンのメモを手に入れたり、まあね、ちょっと細かいことやってみました。ベルガラックのダイオウイカを退治したりもしてましたね。なんで今回は暗黒魔女に行きたいと思います。なのでもう早速慎重の魂、はい、ですね、まあ、下の地図上なんですけど、はい、ありました。これですね。ここですね、暗黒魔女。呪文でヤンガス、盗賊の花。はい、18個お宝があります。まあね、今回はね、この探索があるかと思います。今なんかいませんでした？あー、新モンスターですね。戦いましょう。はい、グローハンズ。もうね、雑魚キャラも結構楽にいけますね。鉄兜を落としましたね。アークデーモン、これは戦ったんですけどね、一応戦っておきましょうか。はい、新モンスターで連射、ボボンガー。イオナズンをね、結構使われると脅威ですよね。ゼシカが体力は魅惑の眼差し、ダメージを与えられる。はい、怒りの鉄球は今の回転攻撃ですね。ハンマー投げみたいな攻撃。おお、宝箱結構落としますね、ボボンが。で、回復しないとまずいので回復しましょう。作戦満タン。はい、これもそうですね、グリコンダンスかな。あ、違うな、これそうかな。そうですね、グリゴンダンス。作戦命令させろ。この右はちょっとまずいかな。特技ギガスラッシュ、まあ、こっちにしましょう。特技、あ、そっか、あれがないんですね、あの斧じゃないから全体攻撃じゃないですね。はい、こういう感じで全体攻撃できますね、怒りの鉄球。なんでね、斧の方がいいですね。はい、覇王の斧を装備します。ゼシカね、素手で行きたかったんですけどね、まさかスキルがマックスならないと思いませんでしたね。ある錬金術師の式のようだ。命のブレスレットと奇跡の剣を錬金すると奇跡の剣回が生まれるという伝承がある。だが一体どのように組み合わせればよいのやら。錬金術師の道を歩んで30年、私は未だにこの答えを発見できずにいるのだ。はい、命のブレスレットですね。
これあれですよね。年金釜がないって話ですね。暗黒の仮面という本だ。ファントムマスクをかぶる者は漆黒の闇を身にまとい、敵の攻撃に当たりにくくなる。この仮面はアイアンヘッドギアに闇の衣の力を注ぎ込み、生み出されると言われている。あ、持ってますかね。アイアンヘッドギアと闇の衣。これここで錬金できるのかな。作戦錬金側ですよね。まあまた後でやりましょう。両方とも持ってますね、ファントムマスクもね。ページをめくったところに潰れた虫がべったり張り付いている。カズボーは黙って本を元に戻した。はい、武器の友冬号という本だ。一度に大量のハグルメタルと出会い、何もできないままに逃げられる。そんな経験は誰しもあることだろう。そんな時持っていると心強いのが究極のブーメラン、メタルウィングだ。これさえあれば敵全体に攻撃をできる上に、メタルキングの硬い体にも傷を負わせることができるぞ。ただこの武器には謎も多く、ウィングエッジとメタルキングの槍から作られるとしか分かっていないのだ。はい、メタルキングの槍も持ってないですね。暗黒神を称える祈りの本のようだ。ページの端に落書きがある。暗黒神ラプソン様が世界を一つにされたら、遠い異国の衣装を見ることもできるのかしら。それなら着物というものをぜひ見たいわ。あれ、これ水の羽衣と燃えるような力を持つローブ、そして月を描いた扇から作られるらしいけど、私の国にはそんな合成の技術がないもの。これクールじゃないか、もしかして。水の羽衣、グレンのローブ、これ持ってるね。月の奥義。はい、これ現場石かな。こうしてね、反対にも本がありますね。もうしらみつぶしに行きましょう。もう、はい、うわー、宝庫ですね。これ古い記録が並んでいる。我らが主暗黒神ラプソン様は新たに光の世界をも支配せんとお立ちになられた。かの小坂式神長がその崇高なる目的を妨げんと画策しているようだが、奴ごときに何ができよう。遠からず我らは光の世界へ攻め込み、かの地を闇へと返すだろう。もはや神でさえも止められはせぬ。古い記録が並んでいる。光と闇、二つの世界には太古の昔一つの混沌たる世界であったという。偉大なるラプソン様はかつて分けられた二つの世界を再び一つに返すおつもりなのだ。その時こそ我らがラプソン様は新たなる創世神となるであろう。なるほど。本がね、いっぱいありますよね。はい、あと反対側もう全部調べよう。古い記録が並んでいる。浮遊城祭は闇の魔力を増大させ、2つの世界をつなぐ巨大な門を生み出すためのものだ。2つの世界がつながるとき、この闇の世界に住む凶悪な魔物たちが一斉に光の世界へと降り注ぐ。そうなれば光の世界の住人などひとたまりもないだろう。もう間もなくその日は訪れる。まずいな。はい、あとはまだいっぱいある。古い伝記の本のようだ。昔大親分と呼ばれた豪傑がいた。鬼のような形相でひとたび睨みつければひとあちまち敵の足がすくんだそうだ。ある時大親分は女神と出会った。時が経つごとに彼の心の中は女神への愛で満たされていった。彼はその愛の形を地図でかたどり、女神に捧げた。不器用な愛の伝え方は、女神もまた心を歌え、二人は結ばれた。愛する者を守るため、大親分は戦い抜いた。鬼の形相は変わらないが、守りの力は増大し、やがて愛の守護者として伝説になったのだ。何これ、新大親分盾って。女神の盾と、癒しの地図。女神の盾まだ持ってないですね。はい、特に変わった本はないようだ。
はい、ないですね。古い予言師のようだ。テーロンの弓とエルスの弓がビッグボーガンと出会うとき、オーディンボーが現れる。これは作りましたね。メタルキングの槍という本だ。あまたの槍の中でも圧倒的な強さを誇るメタルキングの槍、これが錬金術で作れるという。いにしえの文献によると、必要な材料はホーリーランスと究極のブーメランの2つらしい。だが肝心の究極のブーメランを一体どうすれば手に入るのだ。うむ、困ったな。メタルキング、ホーリーランス、メタルウィング。メタルウィング？だってメタルウィングと、あれ？メタルウィングを作るのにメタルキングの槍必要なんですよね。これちょっと矛盾してますね。じゃあどっちかが手に入るのかな。はい、新潮レティスや人間ごときラプソン様の敵ではないが、気になるのは竜の一族である。かつての戦いで滅びかけた奴らが再び立ち向かってくるとは思えぬが、注意しておくに越したことはない。姿を消したあの連中がどこに隠れていくいるのか、その動向を掴んでおかねばなるまい。これで調べ終わりますよね。はい、古代の超兵器という本だ。このように武器は数あれど、最も重い武器といえばメガトンハンマーを置いて他にはない。それゆえこの武器をまともに使いこなせるものはなく、その製法も忘れ去られた。ただ今も伝わるのは、このハンマーがウォーハンマーカイと覇王脳のドーリハルコンで作られるということだけである。はい、ハンマー最強の装備です。メガトンハンマー、ウォーハンマー、はい。ここはない。あとここが全部回ったので、まあ、新モンスターを倒しつつ攻略したいとは思いますけど、これまだ右行ってないですよね。ボストロールがいますね。宝箱もある。おっと、戦闘になりましたね。はい、3体。3体でもね、まあ、そんなに、体力が高くて、あと通行の刺激がちょっと怖いだけで、ね。多分このターンでも倒したと思いますね。はい、行きました。やはり痛恨の一撃がね、来られると怖いですよね。3体来たらもうたまんないですからね。作戦満タン。そう、白波の層ってやつが欲しいですね。あ、5000ゴールド。じゃあね、ちょっとね、調べましょう。あれ絶対クールの姿変わりますよね。動く石像がいる。これ作戦でさすがに増えてないですよね。ですよね、クエスト手帳増えてないですよね。そういえば今更だけど、仲間は何か言うんでしょうか。つい最近まで人が住んでいたような気配だけが残されているでガスな。けれどどうやらここには誰もいないようでガス。不気味でガスな。ここが暗黒神の居城か。ようやくラプソーン様にお会いできるわけだな。久しぶりだぜ、こんな恋焦がれたような気分はな。信じられないくらいに複雑な構造の建物ね。暗黒神ラプソーンがこの中にいるのは間違いないはずだけど、一体どこなの。まあね、探しましょう。あ、これ祭壇ですね。ここで何もないですよね。で、これは？これ右行ったら階段で上上がっちゃいますよね。左も調べてないので、こっからぐるって回って降りれるのかな？ああ、こういう感じになってるんですね。あ、行けないんです。どっちみち行き止まりですね、ここは。行き止まりなので、反対側に行きたいと思います。ボストロールちょっと邪魔なんでね、これ戦いたくないんで、あんまり。できれば。また調べましょう。これはなんだ。
キングミミックいましたね、今ね。特にここの奥は何もありません。ゴーストロール邪魔だな。なんか祭壇があるけど、おうち見えない。奥にも何もありません。こっちは何もないですね。じゃあ反対側は何かあるかな。タンスがありますね。タンスがあって壺もないかな。ないですね。あ、壺あります。また本がありますね。古いメモが挟まっている。もうダメだ。暗黒神の城塞に潜入するなど、そもそも無法な作戦だったのだ。間もなく追っ手がこの部屋に来るだろう。あの鎧が完成していれば逃げおおせたかもしれないが、材料となる神秘の鎧もルビーも命の指輪もここにはない。せめてその製法をここに残し、天命を待とう。暗黒神に立ち向かい、この場所を訪れる皇族の勇者たちのために。はい、神秘の鎧会。神秘の鎧会と奇跡の剣会がありますね、これね。本はすっかりボロボロになっていて、まともに読むことができない。なんか重要なことが書いてあったんかな。これでひとまず1回は回ったかな。まだこっち行ってないのでね。錬金したいですよね、錬金。ここが当たりの、当たりだと思うんですけどね。とりあえず、こう左も行けますし、ああ、ここは、うわあ、樽だらけ。はい、祈りの指輪。あ、これいっぱいありそうですね。なんかいろいろ。守りの種。はい、1200ゴールド。ここで結構アイテム手に入るんじゃないですかね、もしかしたら。はい、500ゴールド。樽だらけ。はい、聖者の灰。ちょこっとレアですね。お、世界樹の葉。死んでも生き返る。まだ一回も戦闘不能になってないからね、なるべく死にたくないですよね。危なかったのは何回かあったんですけど、カチカチシーズ。お、オリハルコン。あった。オリハルコン。これちょっと重宝するな。はい、氷のエヴァ。あ、氷のエヴァある。2個目。ってことは合成2つできますね、今回ね。まあ、後でやりましょう。後でっていうかね、できるときやりましょう。ペホマラチーズ。はい、岩塩。これは上行ったら何かあるかな。ちょっと下見だけ行きましょう。犬。ああ、ここから反対に行けるんですね。反対行く前にまだ行ってないとこあったので、ちょっと戻りましょう。こっちまだ行ってないですよね。こっちの奥。ああ、邪魔。はい、こちらにも階段があります。結構ここ来るまで時間かかりますね、本当に。これ当たりなんじゃないか、もしかして。まあ当たってたら、ちょっとリレミットで一回出ますね。ちょっとね、どうしてもね、やっぱ錬金したいですよね。どっちが当たりなのか。宝箱あります。これは、
お、オリハルコン2個。美味しい、これは美味しい。あ、ここ外れですね。ってことは、今なんかいたな。どっちみちさっきの樽のいっぱいあった部屋から奥に行くしかないみたいですね。なのでね、一回出ようか。もう20分ぐらい経ってるんですよね、実は。なので呪文で、出た方が早いですね、ここで降りるよりね。あ、トヘルさんね、間違えた。何やってんだ。リレミトだ。しかし、ここでは何も、これもしかしてルーラでいける？何も起こらなかった。もし、慎重の魂使える？もしかして、ここで。使える。はい。じゃあね、錬金釜、作戦、全レシピ。賢者の石も作れますね、オリハルコンって。これ持っといた方がいいよね。絶対ね。賢者の石、オリハルコン。まあまあ、ちょっと待った。まあ、ちょっと、いろいろ考えよう。ファントムマスクを作ろう、まず。はい。これは、間違いなくククールだと思います。ククールですよね、これ絶対ね。これさらに上あったような気がしますね、ファントムマスクの。ウォーハンマー回、豪傑の座、これはまだいいや。ハヤブサの剣回も作れる。これどうなんだろうな、はぐれメタルの剣よりいいのかな。星フルでは使うんですよね。デーモンスピア。で、白波の、そうでしたっけ。あーっと、大矢部の盾と、聖女の盾。これは作りましたよね。女神の盾ってどうやって作るんでしたっけ？グレンのロブ、白波の層。水の羽衣と月の奥義。月の奥義。はい、いくらか材料集めました。ですね。星の奥義と、満月リング。いかにもですね。これと、あと、金のロザリオ。これで、月の奥義ができます。で、この月の奥義と、はい、白波の層ができます。これ絶対ククールですよね。姿変わるのかな、もしかして。はい。水とグレン。水とグレンってことは炎と水ですよね。すごいですね、これね。はい。白波の層ができた。賢者の石作っちゃおうか。もし回復できなかったらまずいもんね。でもベホマズンがあるんだよな。あれか、世界中の雫もあるし。いいか、とりあえずは。道具。はい。とりあえず、ファントムマスクを渡す。もう、ククールが結構強くなりますね、今回ね。はい。そして、白波の層渡す。下がるのか。あ、ドラゴンローブの方がやっぱ強いんですね。どうなってんだろう。ドラゴンローブは、炎や吹雪の呪文を40ポイント防ぐ。白波の層、いろいろな属性耐性がつく和の衣装。ああ、なるほど。ドラゴンローブは結構やっぱすごいですね。クラシックブレザーもいろいろ防ぐんですよね。ゼシカが。さまざまな状態異常を大幅に減らす。こっちの方がいいかな。見た目的にね、いいんですよね。なので、ドラゴンローブ渡す。ああ、そっか、姿変わっちゃうんだ。これ上の二人装備できたら最高なんですけどね。まあいいや。これで行きましょう。仲間。お、変わった。俺たち、ラジュさんの願いに結局くだれながら、あ、この話ですね。三角谷に水の羽衣が売ってるので、まあね、それ材料でしたので、これ多分、トロでなんか言いますよね。戦歴。
このままいけば年末に発表されるのんびり冒険大賞の受賞者はカズボさんにほぼ決定じゃない。いやこれじゃないな。なんか言うかな他に。あ、ダメだ、変わらない。なんか変わると思ったんですけどね、変わりませんね。なのでね、とりあえずはね、作れるものは作ったので、あとアイテムを万全にしてまた行けばいいかなって思います。はい、再び先ほどのところまでやってきました。なので、この犬の石像があった場所ですね。なのでこの先進みたいと思います。まだ右行ってなかったと思うので。あー、敵邪魔だな。これは下降りれますね。あー、ここはさっき入ってきた入り口ですね。入り口の目の前にあるこの階段がないので、どっかにスイッチあったりするのかな。これこっち行ってないですよね。噴水、それか左なのかな、どっちなんだろう。多分ね、全部回りきれるかどうかちょっと分かりませんね、今回のパートはね。とりあえず行けるとこまで行ってみたいと思います。ここも何もない。で、右に行ったら宝とかありそうかな。ないかな。ないですね。ないので、もう一方の出口を出ます。これ進まないよな。これどうなってんだろう。ちょっと本当に複雑ですね、ここね。暗黒魔女、暗黒魔女都市。やっぱ都市ってことはやっぱ人住んでるんですよね。あー、アークレモン。あー、ここにもなんか部屋がありますね。はい、呪われし最強の盾という本だ。破滅の盾の呪いはたとえ聖者の灰を用いてもそれだけで解けることはない。この盾の呪いを解くには、まずオリハルコンで盾そのものをより固く強化してやる必要があるのだ。破滅の盾が真の姿を取り戻すとき、あなたは最強の盾、メタルキングの盾を目にすることになるだろう。今持ってますね。装備してる、して主人公がこの姿になってます。お、闇の衣なんか入ってる。これでファントムマスク2つ作れますね。作れるけど一人しか装備できないですよね、あれ。こっちはなんだ。まだ多分全然あると思うんですよね、ここは。まあ、とりあえず全部行こう。行ってみよう、行けるとこまで。せめて外観だけでも、せめてね、回れれば全然違うと思うんですけどね。はい、これ一周してきたのかな。宝はないよね。ここは壺がありますね。お、極上のカビ。壺があって降りる階段があります。タンスありますね。とりあえず右に曲がったので、これなんかありそうですよね。なんかないかな。ひときわ目立つ赤がある。あー、そこは降りる階段。ここは当たりなのかな、もしかして。ここ、あ、なんかいる。これは初ですよね。キングミ、あ、大丈夫かな。とりあえずガンガン行こうぜ。行こう、ダイニングボー。手っ取り早く全体攻撃をしてくれるんでね、ガンガン行こうぜは。2回攻撃、チキンドラゴン。キングミミックですけどね、そんなザラキ系とか使ってくるんですかね。あれが一番怖いですよね、ザラキ系とか。もうミミックは本当にああいう系統はね、怖いです。これはデュラハーンですよね。
神は告げられた巡礼者を惑わせる円形の都市を見たならば後戻りは禁物である。もしも道を戻らば巡礼者はさらなる幻惑を知ることになろう。どういうこと？メタルキングがいるし戦っておこうか。これレベル上がるかもしれないね。あー横に逃げられちゃうかな。身構える前に襲ってきちゃったもんね。まあ、とりあえずできることはやってみましょう。あ、そっか、あれがないんだ。一戦好きがメタルギリー、これ戦闘中装備変えられないですよね。まあいいか。まあダメならダメで仕方ないです。ピオナズ特技シャイニング棒でいいかな。じゃですよね。メタルじゃないですもんね、もうね。はい、倒しました。まあね、1回の戦闘結構きつくはないけど、メタルキング倒したかったですね。せめてね、作戦これレベル足りるのかな。足りますよね、全然ね。なんか若干強い設定でできてるらしいですからね、今回。行けるとこまで行ってみよう。あー、これも石像をずらすパターンだ。上に上がったら何があるんだろう。なんか逃げてった。お、なんかある。神は告げられた暗黒の城は常に主と共にある。万が一主を失えば敬虔な巡礼者にさえ牙を剥くだろう。どういうこっちゃい。主を失えば、ラプソンを倒せばってことか。なのでね、ここは絶対ずらすんでしょうね、おそらく。だって明らかに後ろ道ありますもんね。あー、とうとう動く石像も動かせるほど力を得たようですね。先ほどの行ってない場所もちょっと気になるんですよね。あー、行き止まりなんだここ。あー、意味ないんだ。あ、意味あるのかな。意味ないですよね。右とか行けないですもんね。行ける、もしかして。あれ、これ行ける、行ける。こっちから来たんだもんね。行けるか。行けて、宝箱ありそう。やっぱりあった。グリコンダンス、この戦闘はカットいたします。はい、グリゴンランス、あ、グリゴンダンス6体。ランスってなんで？ダンス6体。あ、賢者の石。これ作んなくてよかったですね。じゃあ、賢者の石は全員回復できるので、渡す。どうしようかな。ヤンガスが遅いけど、遅い人にも持たした方がいいかな、もしかして。早い人と遅い人ね。ゼシカはね、結構使うから、ヤンガス回復でもいいんだよな。これ持たしとこう。これでさっきの本棚の裏に来たということでしょうね。裏に来て、ここは？なんだこら。世界中の派でしたなんてないよね。ないよね。いやー、結構もう回ってますね。もうそろそろ。これ当たりかな？あれ？これ最初の場所じゃない？もしかして。あれ？降りれない。降りれない。犬関係ないもんね。先ほどの、あ、これ上上がったらなんか次行きそうですね。なので先ほどの下に降りれそうな階段あったので、そこだけちょっと見ちゃおう。で、次回この上行きましょう。はい、先ほどの
下に降りる階段の場所まで来ました。ここさっき降りてなかったですね。こっち当たりかなと思ったんでね。ああ、これだけしかないんだ。宝箱がありますね。お、三鏡の盾。こういうのがあるんだ。じゃあ、また戻って、こう入っておけばよかったですね。ちょっとね、ビビってね、先進んだらイベントがあるかなとかちょっと思ってね。完全に構造を忘れてますんで。もう入ったらなんかすぐボスかなぐらいの勢いだったんですけど、全然ですね。はい。ですね。ここよく見るとね、スイッチありますね。こう今の今まで気づきませんでした。まあ、これでショートカットができてね、あの今の上に行けるっていう、ここですね。ここを行って、で、降りた先にも、この入り口までのスイッチがありますね。これずっと気づかないってすごいですよね。はい。そしてね、これさ、もう、ここの先入り口なので、次来るとき楽っていう話ですね。もう最初からね、レティス飛んできたんだったら、ここに降りればいいのにね。ということで、元に戻りたいと思います。はい。ここまでやってまいりました。ということでね、もう、あそこの、上行ったらね、もうほとんど回ったので、回りましたよね、ほとんどね。呪文、ヤンガス、盗賊な、まだ多分、宝はあるでしょうね。あ、全部取った、18個取った。じゃあもう行っちゃっていいんだ。行っちゃっていいけど、これ邪魔だな。悪デーモン。なるべくなら戦いたくない。まあ、いつでもね、慎重の魂を使えば戻れるので、もうここ、完全に新しい場所ですよね。第2の砦。で、また複雑だな、これ。え、こっちは？何かあるの？何もないよね。ああ、この戦闘はカットします。はい、このなんか水晶。これなんかいかんの削ったら現場石かなーっていうところで、これ上は何もないよね。まっすぐだよね、絶対この黒いとこね。とりあえず何もない。何もないよな。何もないですね。スイッチも何もないようなので、もう一本道です。降りれない。はい。今回はここで終わりたいと思います。ね、結構長くてね、まあ回りきれなかったですね。回りきろうと思ったんですけど。なので次回この先を進んでいこうかなと思います。では、ご視聴ありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。